これより第2部を開催いたします。第2部は平和記念コンサートと題しまして、2つのプログラムをご用意いたしました。トップはキラキラ光るアーツジャパンの皆さんです。東京を拠点に日本の芸能などを中心としたダンス創作をはじめ、さまざまなジャンルの音楽を取り込んで作品を発表なさっているアーティスト集団です。式典でも申しましたが、今年は沖縄県本土復帰50周年の年でもあります。踊ることの楽しさを、分かち合うことの喜びを表現していただきましょう。そして沖縄のエネルギーを爆発させてください。それではお願いいたします。キラキラ光るアーツジャパンの皆さんです。ちばりよ。いいや、また針抜くんだらカルシャマよ。
て風の声に耳すませ海の声が知りたくて君の声を探してる会えないそう思うほどに期待が大きくなってゆく川のつぶやき山のささやき君の声のように感じるんだ目を閉じれば聞こえてくる君のコロコロした笑い声声に出せば届きそうで今日も歌ってる海の声に乗せて海の声が知りたくて君の声を探してる3になってもここで歌ってる君だけを思って
キラキラ光るアーツジャパンの皆さんでした。躍動感あふれる素晴らしいステージでしたね。少し気が早いのですが、アーツジャパンエイサーチームの皆さんは来年2023年7月23日太田区民ホールアプリコでのステージを予定しております。どうぞぜひチェックなさってくださいね。続いてのプログラムの前に、ここでハネピョンに登場していただきましょう。ハネピョン、ステージにどうぞ。ハネピョン、あ、歩いて来られるかな。はい、皆様ご存知のハネピョンです。こんにちは。第一部の合唱の時にも活躍をしてくれました。皆様もご存知ですよね。ハネピョンは大田区政70周年を記念してデビューされ、PR キャラクターとして活躍をしています。それからご存知ない方に、解説いたしますと、ハネピョンの頭の部分、これは羽田空港に離発着する飛行機をイメージしています。そしてこの胸のあたりのひらひらしているピンク色、これは大田区の桜坂の桜をイメージしているそうです。そしてもう一つ何か持っているんですが、これはハネピョン、もしかしてお風呂の風呂桶かな。当たり？当たりました。お風呂の風呂桶とタオルを抱えています。実はハネピョン、銭湯が大好きなのよね。大田区にはたくさんの銭湯がありますけれども、ハネピョンは大田区の銭湯全部入りましたか？あ、入っていない。そう、じゃあ目標ができたわね。はい、頑張って大田区の銭湯を制覇してください。でも、のぼせないように気をつけてね。で、先ほどエイサーの踊りをハネピョンもご覧になりましたか？ね、かっこよかったよね。ところでハネピョンは沖縄って行ったことある？あ、沖縄行ったことあるの？飛行機乗るの大丈夫だったかしら？大丈夫だった？本当心配しちゃいますけれどね。沖縄のソウルフードの、んじゃあ沖縄そばって食べましたか？食べた？美味しかった？美味しかった。じゃあタコライスって食べました？食べてない。タコライスってハネピョン何を連想したかな？タコライスって言ってもタコは入っていないのよ。知ってた？あ、一つ学習しちゃいましたね。それから沖縄っていうと忘れちゃいけないのがサーターアンダギーかな。ね、ハネピョンも食べたことありますか？本当？美味しいわよね。沖縄の美味しいものたくさんあるし、素晴らしい場所もたくさんあるし、ハネピョンのこのイメージしている飛行機で皆さんも平穏になったら、ぜひ沖縄にいらしていただけると嬉しいですよね。さあ、そうこうしているうちにステージの準備ができた頃かしら。ハネピョン、お付き合いありがとう。また一緒にステージに立ってくださいね。ありがとう。はい、ハネピョンでした。さようなら。気をつけてね。気をつけて帰ってくださいね。ハネピョンと少しおしゃべりをさせていただきました。さあ、お待たせいたしました。第2部、続いてのプログラムはウクライナのバンドゥーラ奏者カテリーナさんの登場です。カテリーナさん、ステージへどうぞ。チェルノブイリ近くの村で誕生なさったカテリーナさんは、生後間もなく原発事故で被爆をされました。6歳の時にチェルノブイル原発で被爆した子どもたちで構成される音楽団、チェルボナカリーナに入団され、数々の海外公演に参加なさいました。その公演の一つで来日なさった日本の素晴らしさに感動し、日本での音楽活動を決意なさったそうです。このウクライナの民族楽器バンドゥーラは12世紀頃の発祥とも言われ、当初は目の見えない方が弾いてらしたそうなんです。いわば日本の
琵琶法師の方が弾くようなイメージなんですか？弦楽器の中で一番弦の数が多く、半音階ずつで56本もあり、5オクターブの音域があるそうです。なんと一番近い楽器はピアノなんだそうです。弦ピアノといったところでしょうか。そして弦は押さえるのではなく、すべて弾くんだそうです。カテリーナさんについては SNS 上で情報を発信なさっていますので、ぜひチェックなさってください。そしてもう一つ、明日8月16日より毎週だそうですが、日刊現代の紙面でカテリーナさんのウクライナ料理レシピ、カティ家庭料理が掲載されるそうです。こちらもぜひご覧くださいね。8キロもあるバンドゥーラを自在に操り、音色を奏でるカテリーナさんの演奏、どうぞ最後までご堪能ください。
ございます。皆様こんにちは、カテリーナです。私は16年前にウクライナ・キーフから来ました。現在日本全国でこの大きくて珍しい楽器を使って音楽活動しています。今日は心を込めて歌をお届けしたいと思いますので、最後までお楽しみください。今聴いていただいたのはウクライナの曲で、幸せの鳥、幸せの鳥があなたに幸せを運んできてくれるというウクライナの古い曲をお届けしました。次の曲をお届けします。ウクライナの曲で母への道、どうぞお聴きください。
今聴いていただいたのはウクライナの曲で母への道という曲でした。では次の曲をお届けします。次の曲もウクライナの曲になりますが、ウクライナでは第二国歌として言われている曲になります。ウクライナ、どうぞお聴きください。次の曲は一番今の時期に強い曲だと思っています。音楽を通して伝えたいメッセージがあります。それは
戦争なし、原発事故なし、災害なし、病気なし、ずっと自由で、ずっと安全で、ずっと平和で、ずっと青い空でありますように。ではとても残念ですけれども、最後の曲の時間になってきました。私にとってはもちろん
生まれ育ったウクライナはこれからもずっと第一のふるさととしてあります。でも日本もすごく好きで、たくさんの友達もいます。家族もいます。私にとっては日本もこれからもずっと第二のふるさととしてあります。ふるさとお聞きください。うさぎを ありがとうございました。まさに体中に染み渡るような、そして心が洗われるような、そんな歌と演奏でした。カテリーナさんはその場にいらしてくださいね。そしてキラキラ光るアーツジャパンの皆さん、ハネピョン、ステージにお越しください。再び三度のコロナ感染拡大が懸念される中ではございましたが、こうして大田区平和都市宣言記念事業が開催されましたこと、そして区民の皆様と共に平和について思いを馳せることができましたこと、本当に嬉しく思います。それでは今日この場に集った皆さんと共にお別れいたしましょう。以上をもちまして、大田区平和都市宣言記念事業式典コンサートを終了いたします。ありがとうございました。皆さん、さようなら。さようなら。ハネピョン、どうぞ前に来てほら、皆さんにさようならしてください。お元気でお過ごしください。さようなら。